二宮ゆうさん。わお、二宮さんは1万円くれた。スポーツアニメ三昧で文吾の名前を出していただいてありがとうございました。聞いてたの、すいません、文吾の倒し方を教えてください。だって。文吾？文吾の倒し方？文吾の倒し方ね。そうね。このライブでやっちゃうのはちょっともったいないんで。はい。文吾の倒し方、今度はお食事ご一緒したときに、はい。近々ソーシャルを保てる、個室の、ね、換気のいい部屋を取って、テーブル2つ分けて焼肉食いましょう。ね。で、その時に文吾の、はい。スポーツ的な観点からした、科学的な倒し方を、きっちりとレクチャーさせていただきますんで、漫画に落とし込んでいただけると嬉しいです。文吾な。文吾倒せるかな？どうだろうな？倒したいね。文吾の究極のストレートをね、打ち砕きたいね。なんとかして打ち砕きたいね。あと俺は、野田と伴の十里と河村くんから三振取りたいね。ピッチャーとして、三人から三振取りたいね。作戦は練ってんですよ。作戦は練ってる。はい。ただ、野田がなかなかな強敵でね。野田がなかなか打ち取れないんですよね。ちょっとシミュレーションでね。あいついいスイング身につけ始めてるから。泳がないしな。ちょっと今度その話しましょう。ね。皆さん知ってる？ヤンジャンで連載中の野球漫画、文吾。文吾の作者の二宮裕二さんという方が今、1万円のスパチャを送ってくれてるんですけど。はい。なんか昨日、スポーツアニメ三昧っていう NHK ラジオでやった、8時間半の生放送で、野球漫画のアニソンをずっと紹介するコーナーがあって、ハマってるアニメ、スポーツアニメありますか？って、アニメの話してた途中で、いや最近漫画なんですけど、って、ハマってる漫画があって、って言って、はい。文吾の話をちょっとしたんですよね。お礼に1万円くれた。儲かってるからいいか、二宮さんね。文吾が実写化するときは、ぜひ俺はあれですね、優秀な指導者として登場させてくださいね。よろしくお願いします。知ってくださってる方がいらっしゃるだって、二宮さん、文吾。文吾知ってるじゃん、みんな。文吾読んでない人いんのかな？やんじゃん読まない人は読まないか。おお、文吾が人気出てる。いや、文吾人気出てほしいんだよ、俺。文吾が人気出て、本当にアニメになって、映画化して、実写版化してほしいわけ。ルーキーズ出れなかったリベンジを文吾で果たしたいと思ってるわけ。俺は、中学生野球はさすがに無理だから、監督役とかで出たいわけ。名門高校の監督か、ちょっとかっこいい監督いるじゃん。なんだっけ、何監督だっけな。高校の名前ちょっと忘れちゃったんだけど、文吾スカウトしようかどうしようかっていう、何か監督がいるんだけど、その中の一人にちょクールな理論派の人がいるんだよ。その人の役とか俺がハマってできたら嬉しいなと思うんだけど。ただイケメンだからちょっと俺でハマるかどうかわかんないんだな。ごれきさん、文吾、実写でなくともアニメ化したら声優でいいんじゃないですか。声優もいいね。文吾の声優もやりたいね。二宮さんにもうアピールしとこう。ね。百獣の王国だけいそうのけいじょんチャンネル始まるよ。